来月神戸で開かれるパラ陸上の世界選手権を前に、日本代表選手らを招き、大会の魅力を PR するイベントが開かれました。パラ陸上の世界選手権は来月神戸のユニバー記念競技場で開かれ、およそ100の国や地域から1300人が出場します。この大会を盛り上げようと、今日のイベントには日本代表で1500メートルに出場する岡野花子選手や、やり投げに出場する白政拓也選手などのパラアスリートが登場し、兵庫県の斉藤知事らが大会の魅力を語りました。イベントではおよそ100人によるメダルリレーが行われ、各国の言葉で頑張れとエールを送りました。またパラスポーツの体験会も行われ、子どもたちがメダリスト直伝の走り方ややり投げを学びました。大会が始まれば、やっぱりさらにアスリートの皆さんの熱いプレーに、兵庫県中、日本中が盛り上がっていくかなというふうに期待しています。神戸2024世界パラ陸上は来月17日に開幕します。